皆さん、こんにちは。8月14日、官邸で記者会見をし、9月の自民党総裁選に立候補しないと表明した岸田文雄内閣総理大臣、不出馬という驚くべき結果となりました。そんな中で次の内閣総理大臣が誰になるのかというのが話題になっており、河野太郎氏が立候補への意欲を示しているとして注目されています。今回はなぜ岸田総理が不出馬となったのか、河野太郎氏が内閣総理大臣に選ばれる可能性についてなど調査してみましたのでご紹介いたします。ぜひ最後までご覧ください。ロマンザ、政界を大きく揺るがしている自民党の派閥の政治資金パーティーをめぐる事件。この事件で安倍派と二階派について東京地検特捜部は、一昨年までの5年間で安倍派の会計責任者は合わせて6億7503万円、二階派の会計責任者は合わせて2億6460万円のパーティー収入などを派閥の政治資金収支報告書に収入として記載していなかったなどとして政治資金規正法違反の虚偽記載の罪で両派の会計責任者を在宅起訴しました。また特捜部は安倍派や二階派だけではなく、岸田派、高知政策研究会についても元会計責任者は2020年までの3年間で合わせて3059万円のパーティー収入などを派閥の政治資金収支報告書に収入として記載していなかったとして罰金刑を求める略式起訴をしました。一方、特捜部は松野前官房長官ら安倍派の幹部7人や二階派の会長を務める二階元幹事長など派閥の幹部からも任意で事情を聞いてきましたが、いずれも派閥の会計責任者との共謀は認められないとして立件しない判断をしました。ただ二階元幹事長の事務所が一昨年までの5年間で3000万円を超えるパーティー収入を派閥側に納入せず、元幹事長の資金管理団体の収支報告書に派閥側からの収入として記載していなかったとして、特捜部は二階元幹事長の秘書を略式起訴しました。また岸田総理は安倍派の4人に個別聴取の上判断するとしていましたが、処分はどうなるのかについて永田町では早期に処分を決めて再発防止に向けた法改正の議論を進めるべきだという声の一方で、実態が解明されていないのに処分できるのかという指摘もあり、岸田総理としては対応に苦慮していたとみられます。内容についても厳しい処分をしないと世論の納得は得られないという声は少なくありませんでした。そんな自民党派閥の政治資金パーティー裏金事件について、岸田総理は私が身を引くことでけじめをつけ総裁選に向かっていきたいと責任を取る考えを示しました。岸田内閣は2021年10月の発足から3年で退陣となります。自民は首相の表明を受け総裁選で後任を選出するようです。岸田総理は不出馬について、自民が変わると示す最も分かりやすい最初の一歩は私が身を引くことだと明言。裏金事件に関し、所属議員が起こした重大な事態について組織の長として責任を取ることに躊躇はないと強調しました。首相は再選出馬を模索してきましたが、内閣支持率は 20% 台に低迷。首相の下では次期衆院選で苦戦は免れないとして党内から交代を求める声が上がっていました。菅義偉前首相に続き現職の首相が総裁選で不出馬に追い込まれる形となります。岸田総理は憲法改正への意欲を見せるなど出馬への意欲が強いと感じていましたが、思ったより早い決断でした。内閣支持率が低迷する中、総裁選に出馬しても勝利は厳しいと見たのでしょうか。これで号砲が鳴り、総裁選出馬を表明する議員が出てくることでしょう。ロマンザ、今回岸田総理が次期総選挙に不出馬を表明したことで次の内閣総理大臣が誰になるかが注目されていますが、総裁選挙で内閣総理大臣が決まるまでの流れは
どのようなものなのでしょうか。簡単に説明すると、このような流れになります。1、総裁選挙の実施。自民党の総裁選挙が行われます。総裁選挙は、自民党のリーダーを選ぶ選挙です。2候補者の立候補。総裁選挙に立候補するためには、20人の国会議員の推薦が必要です。立候補者が決まると、選挙が始まります。3投票。自民党の国会議員と、自民党員が投票します。国会議員の票と党員の票が合計され、過半数を獲得した候補者が総裁に選ばれます。4、決選投票。もし最初の投票で、過半数を獲得する候補者がいなかった場合、上位2名で決選投票が行われます。この場合、国会議員と都道府県連の代表が投票します。ご総理大臣の選出。自民党の総裁が決まると、その総裁が国会で内閣総理大臣に指名されます。自民党が多数派を占めているため、総裁がそのまま総理大臣になることがほとんどです。このようにして、総裁選挙を通じて、内閣総理大臣が決まります。気になるのは、次の内閣総理大臣が誰になるかということ。総裁選をめぐっては、河野太郎デジタル大臣が麻生太郎副総裁に立候補への意欲を伝達したと言われています。河野太郎氏は過去にも自民党総裁選挙に出馬した経験があり、現在も再出馬の意向を固めていると報じられています。彼は麻生派に所属しており、麻生副総裁との関係が注目されています。河野氏は知名度が高く、党内外からの支持を得やすい立場にありますが、派内の支持を固めることが重要です。そんな河野氏が総裁選挙で当選する可能性については、いくつかの要因が影響します。1、派閥の支持。河野氏は麻生派に所属しており、派閥内の支持を得ることが重要です。麻生派内では河野氏に対する期待と懸念が交錯しており、派内の支持動向が鍵となります。2、知名度と人気。河野氏は知名度が高く、一般国民からの支持も得やすい立場にあります。これが総裁選挙での強みとなります。3、政策とビジョン。河野氏の政策やビジョンが党内外でどれだけ支持されるかも重要です。特に脱原発などの政策に対する党内の反応が注目されます。総裁選挙での当選の可能性は、これらの要因がどれだけうまく組み合わさるかにかかっています。河野氏が派閥内の支持を固め、知名度と政策で支持を集めることができれば、次期内閣総理大臣としての可能性は高まるでしょうね。ロマン座では、河野氏が20人の国会議員の推薦を集める可能性について、具体的な名前を挙げながら説明します。まず、河野氏は麻生派に所属しており、麻生派の中から支持を得ることが期待されます。麻生派には55人の議員が所属しており、その中から20人の推薦を得ることは十分に可能です。例えば、以下の議員が河野氏を支持する可能性があります。田中和則、元復興省。田中氏は麻生派の中堅議員であり、河野氏の政策に共感する声があります。鈴木俊一、財務省。鈴木氏は麻生派のベテラン議員であり、河野氏の知名度と実績を評価しています。山本一太、群馬県知事。山本氏は麻生派の元議員であり、河野氏の改革志向を支持する可能性が高いと言われています。さらに、河野氏は麻生派以外の議員からも支持を得ることが期待されています。例えば、河野氏の実行力を評価している二階派のリーダーである二階俊博氏、元幹事長、や石破派のリーダーであり、河野氏の政策に共感する声がある石破茂氏、元防衛省。河野氏の改革志向を支持する可能性が高く、無派閥の議員グループのリーダーである菅義偉氏、前首相も河野氏を支持する可能性があるようです。これらの議員の支持を得ることで、河野氏は20人の推薦を集めることが十分に可能だと考えられます。河野氏の知名度と実績、そして改革志向が多くの議員に支持される要因となるでしょう。
もちろん河野氏の他にも小泉進次郎氏や茂木敏充氏、高市早苗氏、石破茂氏などが出馬することになるのではないかなど、注目されている候補者はたくさんいるので、総裁選挙の動向については引き続き注視することが重要ですね。今後の動向に注目です。最後までご視聴いただきありがとうございます。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いします。それではまた。